ミュージックチャルメラドーン。この番組はプロアマ問わず、またオリジナルカバーも問わず、素晴らしいアーティストの演奏曲を音芝居を交えながら月1回更新でご紹介していく番組です。こんばんは。おいらっしゃい。今日はお一人ですか？あ、はい、実はちょっと親父さんに聞いてもらいたい話があって。ほう、私でよければ何でも聞きますよ。ありがとうございます。実はお兄さんとマリア先輩がいない時にって思って。そうですか。飲みますか？はい、じゃあ日本酒を冷やで。親父さんも一緒にぜひ。一杯目は私からご馳走しますよ。二杯目はいただきますけど。あ、ありがとうございます。では一杯目ご馳走になります。お疲れ様です。いただきます。うまいっす。灘の木一本、中でもえりすぐりの原酒です。昔からこれが好きで、いつも手元に置いてる蔵元の友人直送の特別なお酒です。そうなんすね。今回もそんな貴重なお酒よかったんですか？なんとなくお酒がささやくんですよ。今宵はぜひケントさんと飲んでようってね。それにお一人で来られるのも珍しいですし。何かあったんですか？え、ああ、いや、ああ。もしかして彼女さんと何か？いえいえ、彼女とは順調です。実は妹から昨夜電話があって。お兄ちゃんに話したいことがあるの。お兄ちゃん驚くと思うけど、怒るかもしれないけど、私結婚しようと思うの。二人で何度も何度も話し合って決めたの。私たちの気持ちをしっかり確かめ合ってからお兄ちゃんに伝えたいって思ったから。どうすればお互いがお互いを大切にしていけるのかって本当に何度も何度も話し合って。だからお兄ちゃん、彼と会ってほしいの。私彼と支え合いながら生きていきたい。ねえお兄ちゃん、分かってほしい、許してほしい、お願いって。そうですか、あゆかさんが。はい、びっくりしてどうしたらいいのかわからなくて。あゆかさん、パン屋にお勤めでしたね。その彼というのはパン屋のオーナーさん？はい、高校の時の後輩です。あゆかは子供の頃からパン屋さんになるって夢を持っていましたし、そういう意味ではいい修行になるかなと思っていたんですけど、まさかこんな話になるとは。どうやら一昨年の冬頃から付き合っていたようで、でも僕全然気づいてなくて、ここしばらくの間は僕自身の結婚の準備で忙しくしていましたから。私がお会いした感じでは、あゆかさん浮ついた感じのない、とてもしっかりしたお嬢さんという印象でしたから、本当にじっくりと話し合われてのことなんじゃないですか？そうだと思います。でも何せまだ若いですし、世間知らずですし。ちなみにその彼というのは
どんな方なんでしょう。周囲の評判はいいようなんです。真面目で明るくて礼儀正しい、今時珍しい落ち着きのある好青年で、店の方も順調だって聞いています。それは大きな安心材料ですね。特に店は人柄が出るんですよ。人柄は財産です。財産で、ケントさんが今一番心配なのはどんなことなんですか。僕が心配なのは、特にこのご時世に一軒のお店を守るってことは並大抵のことではないと思うんです。そんな甘い話ではないんじゃないかと。パン屋業界も旗目で見ているだけで競争が激しいって思いますし、小さな町の個人店だとなおさら心配で。最近は高級パンを販売する店が増えましたからね。ちゃんと生活していけるもんなんでしょうか。長い人生いろいろとあるでしょうね。でもまあ、私みたいな頑固一徹、不器用な人間でも幸いなことになんとかこの店をここまでやってこれましたしでも振り返ってみれば家族の支えがあったからこそです。ありがたいことです。家族の支え、若いと言ってしまえば確かにそうでしょう。でも人が生まれてから一生のうちで出会う人の数は限られていて、そんな中で分かり合える人の数はさらに少なく、その中でさらにお互いを思い合える人に出会えるというのは奇跡と言ってもいいくらい少ない数なんじゃないですかね。確かにそうですね。ケントさんは今ご結婚の準備をされながら彼女のことをいつまで守ると考えていますか。もちろん人生をかけて一生です。全力投球されますよね。はい、末永く仲良く優しく穏やかに、お互い白髪のおじいちゃんおばあちゃんになってもずっと一緒に歩いていきたいって思ってます。きっと鮎香さんの彼も今のケントさんと同じ気持ちなんじゃないですかね。もしかしたら今ケントさんはその彼と一番分かり合える人なのかもしれませんよ。ああ、なるほど。確かに。どうです、まずは会ってみられては。もしかしたらいい理解者、家族になれるかもしれませんよ。そうですよね。まずは会って向き合ってみます。ありがとうございます。そうと決まれば宇佐さん、もう一杯いっときましょう。はい。そしてはい、チャーシュー盛り。おお、美味しそう。親父さん本当にありがとうございます。はあ、なんだかほっとしたら、マリア先輩とお兄さんに会いたくなったな。ねえねえ、お父さんのお店行きましょうよ。うん、行こうか。あ、でも時間は大丈夫なの？うん、バーゲンも楽しかったし、こんな日はせっかくだからもっとって思って。マリアがそんなことを言うなんて珍しいね。もうあなたって本当に乙女心が分かってないわね。ごめんごめん行こう。あ、ちょっと待ってよマリア、荷物が。もう早く行くわよ。私たちは人生の中でたくさんの人と関わります。その中で愛すべき人と出会い、向き合い、手を取り合うことで今よりもっと幸せに、そして末永く続く幸せにつながるのではないでしょうか。願いが叶いますように、冬空手を合わせた帰り道、いつもは歩道から見るだけの赤いバスに君
と乗り込んだ懐かしい揺れに心弾んで釣り革を揺らしながらふっと目を映した時年老いた夫婦がシートに静かに座ってた何を話すでも何を見るでもない口元少し柔らかな笑みをたたえたまま外した手袋を二つ膝に重ねて穏やかすぎる日差しがそっとおそろいの指輪を照らして届きますようにおみくじ必死だった一年前つぼみを蓄えて春を待つ梅の枝今日は結んだよ滑らかにバスが止まり出口へ先を行く二人追いながらふっと目を映した時結ばれた手と手が夢中で君の手を探してた冬のいたずらな風は優しくなり街路樹一つ離れた距離を保ったまま重ねた日を思い僕らの時に重ねて少しずつでも僕らはもっとお互いを縮められるかな膝を揃え腰に手を回し彼氏とチャリンコ女の子やパパの指を懸命に握りよちよち寄り添う男の子や僕らの周りはが微笑みを連れながら訪れるよ。ラジオ音芝居&音楽ミュージックチャルメラドーン次回もお楽しみに。